前回ね、黒騎士の斧装、これですね、今持ってるやつ、これを手に入れたんで、ちょっとこいつをね、鍛えて使っていきたいと思います。せっかくなんで。これしかもね、使いやすい。振りがね、結構早いんだよね。というわけで、アンドレイさんに話しかけましょう。すごい種火を持ってるじゃないか。俺も噂でしか知らないが、その種火は生殖の秘技に違いない。俺に預けてくれないか。神聖の武器を極めてみたい。いいよ。アストラのアンドレイ、あんたに損はさせないぜ。というわけで、まずそもそも黒騎士系って多分光るやつだよね。そうか、光系か。黒騎士の服装、光るくさび石だから、アノールロンドに行こう。ちょっとアノールロンドに行きます。よし、じゃあ鍛えていきましょう。まずは光るくさび石を買います。ここくらいでも買っとくかな。4万ソウルめっちゃたっけんだけど。不走後にすれば、てか多分不走10までいけないと思うからね。2345にはしたいね。あと3つ。ソウルはだいぶ溜め込んだからね。またで強化して、やっべえ、不走の攻撃力も超やべえ。で、ここからなんか進化できる？進化はできない。ゴーレムアクス、アイアンゴーレムの核で、ゴーレムアクス作れんな。作ってみたいは作ってみたい。グレートアクス、グレートアクスを変えちゃうのか、ゴーレムアクスに。アイアンゴーレムの核使って。でもな。今、不走があるからね、基本的には。不走さらに進化できないから、アンドレのとこちょっともう一回戻ろう。不走の攻撃力いくつ？これで見れないんだよね。こっから見るしかないの。だって、グレートアックスプラ10が280でしょ？不走367とか強すぎでしょ。筋力鍛えててよかった。これ意外に32も使うからね。いや、まあ脳筋がやっぱり安定するよね。ちょっとアンドレのとこに行きます。さて、こっからなんか進化できるかな。不走、あー無理かー、これ以上は無理かー。ここまでか、今のところは。まあいいや。ファリスの弓強化しとく。やべえな、こうやって見るとファリスの弓。大かけらもまあそれなりに持ってるから、やっちゃおう。ファーリス、ファーリスーと。いけるとこまで行こう。今、手持ちでいけるとこまで行こう。10までいけたわ。あれ、買えるからね、しかも。竜狩りのね、大弓もね。この光るくさびしか、光る系はちょっと高いからな。で、金も割と余ってるんで、大足でも鍛えよっか。銀騎士もまた光る系だからな。あー、どれがいいんだろうな。受け能力があんまり変わらないね。まあいっか、これちょっと鍛えておくか。安いし。5までは行って進化ってできるの？できるわ。大かけらか。もう大かけらちょっとないからな。5までにしとくか。でもまだ4万6000あるね。レベル上げるじゃん。大足がね、意外に重いからね。ちょっと時給を上げますか。2レベルくらい上げられる？あ、3レベル上げられんじゃん。じゃあ時給は20にしとこう。そこから体力だな。ちょっと体力たまには伸ばすか。よし、これでいきます。90だから45までいけるんだ。今42でしょ。これ大足43いけるね。
で、かつ、もう無理かな。46とか超えるからね。うん、超えるね。よし、じゃあこれで、ひとまず、一旦装備は完成ということで、また巨人の墓地に行こうかな。転送でこれどこまで転送するんだ、巨人墓場。まあ、ちょっと行ってみますか。はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ダークソウルやっていきたいと思います。真っ暗ですけれども、巨人墓場の奥の方のかがり火のところまで来ました。で、扶桑ね、まあ、強化して使っていってるんですけど、これね、使いやすいしね、強いし、かなりいいものを手に入れましたね。で、前回ね、あの光の壁みたいなのができてて行けなかったところに、奥ですね、進んでいきましょうと。こっちでいいんだよね。これは左で、先頭にはなるべくならないように端の方。あれ、これってこっちとか行ったんだっけ、結局。あ、アイテム取ってあるね。下へ下へ降りていきましょう。あ、ここはでも骸骨兵と戦闘になりそうだな。あれ、どこだっけ、毎回分からなくなる。あ、これだ。骸骨兵なんていなかった。戦闘にはならずにここまで来れるね。ということは生身でも来ても良さそうだね。死んだら生身でここに来て闇霊と戦いますか。じゃあ奥へ行きますと。あ、化粧トカゲがいる。ダッシュ外したー。まあどうせ死ぬからね、その時にまた。これなんだ、ちょっと待って、ランタンはもういいだろう。OK、これか。いって。こいつの倒し方がいまいちわからんな。火球で倒すか。もうランタンは多分大丈夫だと思うんだよね。火の玉にセットしておこう。出てきたら少し間合いを取って、ターゲットして火の玉で倒す。おりゃ。で、どうしよう、ここでいけるか。あれ、いや、なんだって思ったらあれか。しかもさ、これ間違えちゃうんだよね、指か。痛い痛い。おりゃ。ちょっと待って、ちょっと待って。こいつ、け、しかももう一匹いるやないかー。痛い。結局殺された。じゃあちょっと人間性使って生身に戻りますか。10個か。どっかで人間性マラソンもしときたいね。復活コンボを持ってる人がいるんだけど、やっぱりサインは割と出してるか、みんな。ちょっと待ってね、ここはさすがにランタンがないときつい。どんくらい出してる？そんなにサインはここは出てないか。みんなもうちょっと奥行ったところにサインを出してんのかな。この先だね。ほら、来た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 。どこだ？あ、いた。なるべくなんか突き落とした気もするんだけど。お、結構痛い。さすがになんかごっついものを持ってるだけある。ちょっとこれはもう一回リベンジしよう。3発くらい
やれば倒せそうだからね。これなんかいきなりさ、後ろとか取れないかな。なるべくこう空振りを誘いたいね。もう一発来るか。いって、隙を見て、大振りではある。よし、片手に切り替えて、なんかこれでさ余裕だね。大振りな分めちゃくちゃ余裕。2万1000ソウルも持ってんのか。なるべくならこれを使いたいけど、まあしょうがない、多分無理だな。さっきさ後ろからもさ、あのタワー骸骨出てきてたよね。そこも気をつけないとな。盾を構えつつ両手にして一発でいけるか。よし、一発ではいけるな。あと後ろに出てないか、ちょっと行って弓を打ってくるからね。こういうとこやっぱりな。ジャンピング、いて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 、ちょちょいちょいちょい、ほら、よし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 。一応もう早急にエストを飲もう。ここのくぼみがな、一応無敵地帯というか弓矢を食らわない位置ではあるけどな、ちょっと危険だよな。一旦ここに入って呪術の火をやって、軸さえずらせば多分当たらないはず。余裕で当たってるし、もう一発耐えられんな。投げるときに、よし、かわした、 OK。 ただこいつをどう処理するか、いるからね左に。ダッシュで駆け抜けるか、安定的に。よし、逃げよう、ここは逃げる、逃げるが勝ち。 OK で、ここは、いや、なんか出てくる。いや、いっぱいいるな、なんかいっぱいいるな。3人バホリ的なのが見える。うおー、魔法攻撃をしてきてる。魔法受け値の高い。うわ、盾が欲しいけど、こいつらもしかとすべきか。とりあえず1体、これを撃ってきたら、ほら、もう一発、一体倒した。ちょっと待って、ギャー、まだ生きてる、待て待て。 OKOK、 アイテムを回収したい。いる、お、塊塊、怖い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 。ゲー、なんだこいつら、なんかいたな。ちょっと待って、ちょっと待って、鬱陶しいわ、鬱陶しい。よいしょ、2発でなんとかはなる。1発当てればひるむからね。あとどこ行った、もう1匹いたはず。おお、上か。もう1匹どころじゃない、もう2匹くらいいるし。あっちにアイテムらしきものがある。違った、アイテムじゃねえ。え、こいつら何なの。お、これゲットしよう、塊。はいはいはい、怖い怖い怖い、なんか怖い、なんか怖いよこいつら。一応上にちょっと行きたい、上に行きたいけど、えって、ちょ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 、まず安全地帯へ逃げてエスト飲む。こっから上に行けるな。ほら、ダブルで倒したい。まだいんのかよ、ここに隠れよう。何匹いるんだ、もうエストビンがなくなってしまったぞ。
これ下に落ちるだけだな。まずはこのアイテムを回収しよう。英雄のソウル。こことかにサインを出してる人はいないね。すげえボスっぽいんだけどさ、もう回復ができないんだよね。ここまで無傷で来なきゃいけないのか。あそこにアイテムがあるけどな、ちょっときついよな。一匹ずつちょっと倒していく。ほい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 。363、それなりの経験値だね。人間性ゲット OK。 いっぱいいる OK。 あいつもいる。あいつちょっと厄介だからな。え、下から撃ってきてたか。行きますか。もうしょうがない、行きましょう。あれ、まだジャンプに注意。ああいうとこに、どうやって、げえ、落下ダメージ食らってもう回復できねえんだけど。なんだっけ、墓王ニトだっけ。うお、いって、いやもう無理ですよこんなん、無理、いって何もできずに終わった。まあここまではね割と近くではあるかな。エストビンもね1個も使わずノーダメージで来ることはできました。まあ、こっから先なんだよね問題は。落下ダメージ食らうからね。エストビンをまず速攻で飲む。これカットしちゃおう。でダッシュしていけば、ダッシュしてあいつに近づこう。ほら、ちょ待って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 、どういう状況。おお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 お、よく分からんけど。よし、じゃあ行きましょう。これ絶対さ落下ダメージ抑えられないのかな。半分減るからね。でちょ待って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 、こいつは邪魔だな本当に。行って、これやってる時に行って、しかも猛毒かよ。危ねえ、モーションが。てかさ、こいつは復活すんだよね多分。行って、あれが来たら、振りかざしたら、ちょっと分かんねえ何がどうなってんだか分かんねえマジでよくわかんねえ。おお、原版手に入れた、やったぜ。てかサインが全然出てないんだけど、これまた下に落ちないとダメ。まず飛び降りるでしょ、でエスト飲むでしょ、いって足を止めたらまずいかな。あとはローリングでちょっと行くか。行って行ってもう無理だこいつ。別のとこ行こうかな。
じゃあいつもの経験値稼ぎの奥ですね。こっちに行きましょう。契約の予感、まあ、猫ちゃんがいますけど、ほっといていいっしょ。ほっといていいんだよね。なんか分かんなくなっちゃった。で降りて行って、特にアイテムとかはなさそう。広いな。暗いからね、奥に光が見えるけど、突っ走ってっていいのかな。今のところ敵さんらしきものは見えないけど。え、分からん。なんか何事もなく普通に進んでるけど、え、マジで何にもいない。ここ飛び降りるの。 あっちから来れたか。まあいいや、そのまま突っ走っていきましょう。この先涙あり、心が折れそうだ。太陽万歳、開く。開いた。ちょっとなんか流れてんね。これ何？なんでもない？ここはなんかね、墓なんだけどね。そう、後ろにアイテムがあるんだよね。これをちょっと先にゲットしちゃいましょう。スズメバチ、致命の一撃が攻撃力が上がるやつですね。まあ俺パリーとか下手くそだから全然やってないけど、で体験があります。狼、でっか。うわ、めちゃくちゃ持ってかれんな。スタミナを回復してちゃんと、いて、いて、ね、ローリングでガードっていうか回避できれば問題なさそうだけど。よし、じゃあリベンジいきましょう。ちょ待って、見えないんだけど。向こうの方がちょっとだけ速度が速い。私の盾には結構受け値高いからね、少しダメージカット率は難があるけど。はい、で2発切りかかりが来たらちょっとまずいな。一発クロリンあれがガードできねえな。これただ墓を2とと比べれば、倒しやすそうだけど、行くのに時間かかるんだよね。よし、行くぜ。ちょ、分かんないけど
よいしょ、腹の中に入り込めば。スタミナスタミナ、いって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 いて、よし、とりあえず人々は全開。食らったか。弱ってんね。両手持ち。オッケー。かわいそうなことをしたけど、アルトリウスの契約、そしてタイローシフのソウルをゲット。人間生徒機関のコッペン4万。まあこれで小ロンド遺跡に行けるっていうことにはなったんだけど、墓鬼とマジでどうしよう。もうちょっとここら辺うろつきますか。なんかどっかに通じてた気もしたんだよね。まあ、ここに来たのはとりあえずあのアルトリウスの契約、これを装備していると、まあ、小ロンド遺跡の一番奥に行けるようになりますんで、必須アイテムですね。キノコくんがいるな、こいつ。攻撃力だけすんげえ高かった気がするんだけど、キノコくん。つかなければ、あれかな、襲ってこないかな。まあ、こっちの方に明かりがあるんで、こっちの方にもちょっと行ってみましょう。お、アイテムがありそう。だけどなんか怖い。勇者のソウル、キノコくん、え、大丈夫、いて、狼のヒットポイントすっげえな、1500とか。キノコくんはあれだね、攻撃してこないね。ただちょっと待って、いて、どっから来んだよこいつら、いっぱいいる。ん、なんだ、お、うお、うお、なんか死んねえけどめっちゃ食われてる。4万、俺の4万8000ソウルが、あそこに俺のソウルが落ちてるけど。こっちから落ちてきてんだな。なるほど。なるべく1対1にしたいからね。いた。てか2人来てるし。こっから先には来ない?待って、来てる。ギリ来ないな。また例によってこのチキン戦法でいくか。やっぱ近づいてきたらこれで切りかかろう。ここまで来ないはず。いいね。やったー。ここまで逃げ込めばいいんだな。回収。よし。機関のコッペンで帰りてえな。なるべく背中は壁に沿っていこう。あっちの方に明かりがあるけど、あれ、これ落ちるね、どう考えても。向こう側にはしご、え、これどこに出るんだ。あ、宝っぽいのがあって、こっちもなんか道があるね。
え、これどこ？え、これどこに通じてる？え、なんか、て、木がいる。うっとうしい。回復しとこ。あ、いるいるいる。なんか木がいっぱい来てんの。ちょっとはしごの方に行こう。待って、これ結構食らうんだよね。死んだよ。マジか、ここまで来てか。よーし、回収完了。あのナルガクルガみたいなやつは一回倒すと出てこないのかな。なんかいなかったね。ちょっとこれ機関のコッペンで帰ろう。一回このソウル量は無駄にしたくない。でレベル上げっていうのもな、ありだけどな。1万5000かかるか。筋力35までは上げられるか。筋力40くらいまで上げたいんだよね。耐久力とか全く上げてないけど、耐久力とか上げる必要なかったよね確か。記憶力は2上げるとスロットが1増えるのか。 まだいいかな。体力か767。悩むね。持久力、いや筋力やっぱ筋力上げていこう。脳筋でいこう。脳筋スタイルで。あとちょっと余ってるんで、このソウルを砕いて、いやちょっと待ってよ、なんかゴーレムのなんとかっていうのもあったよね。あ、いや、それはまた別の機会にやっていこう。よし、これで筋力36。いいね。じゃあまたあの先へ進んでいきましょう。よし、じゃあこの下ですね、降りていきましょう。さっとで、まずはアイテムを回収。そう、あれ、これだけ？向こう側とかなんかありそうだけど、え、これ向こう側行ける？ん？どうなってんだ？あ、橋があるね。これは落ちたら確実に死ぬよね。どっからどうつながって、ヒドラがいる。これ弓で狙えねえかな、例によって。弓の本数が少ない。無理か。7、ちょっと無理だな。さっと折れちゃっていいものか。おお、すげえめちゃ長いな。いって、風間の森。大体こんなどうしろって言うんだよ。ここ降りられる？いや、降りられそうだけどさ普通に死んだよね。あと行くところとすればどこだ？一回転送しよう。そういや、こいつここにいたな待っていたぞ。約束のレーダー、早速魔術を
享受しようじゃないか。無理筋、基礎能力がない。まあそうだね、俺は脳筋だからな。おお君か、待っていたよ。先ほど死が戻られたのだ。聞けば尽力してくれたそうじゃないか。礼を言うよ、ありがとう。ぜひ話してみてくれって。俺には素質がない、残念ながら。あ、魔術師の人行っちゃったね。まあ別にクラーナがいればどうにでもなるからな。どうしようかな、また巨人墓場の方に戻りますか。一応ね、炭松ヤニを買ったんだよね。多分火に弱いから、一応10個炭松ヤニ買いました。これでダメージが上がるんじゃないかと思うんだけど、ただ不走はねちょっと強化できないんで、またグレートアックスを強化する感じになるかな。ちょっと悩みますね。あ、この青ニート君に話しかけよう。頑張ってみるかな。だそうです。なんかこの先が落ちれるっていう噂があるんだよね。っていうかなんか、おお怖いけど。でちょっと待って、わけわからん。こちら自体も一発だかんな、不走の両手持ちで。大したことはない、落ち着いて対処すれば。ほい、 OK。 で、貪欲な銀の指輪みたいなんだったよね。あー、ソウル吸収が増える、いいね、これにしよう。ロストする可能性が高いけどさ。あー、なるほどなるほど。ここだ。え、どっちへ行けばいい？向こうかな、そうすると。はい、巨人の墓場ですけれども、とりあえずね、まあ、松屋にもちょっと考えたんだけど、あのグレートクラブ、これをね申請に鍛えました。申請のグレートクラブプラス5、これでねちょっと骸骨たちを排除して、でまあ墓王ニトと1対1に持ち込むと、そういう方法でやっていきましょう。あと1回だけ人間に戻って、生身に戻って、これでサインが出たらサインやりでやっていきたいんだけど、ここはなかなかサインがないからね。1個でも出ててくれればなさそう。ないね。あとはボス前にサインがあるかどうかだね。出てた時はあるんだけどな。まあこのまま進んでいきますか。サインはちょっとねなさそうなんで、このまままた進んでいきましょう。人間性をねだいぶ無駄にしちゃってるんだけど、ここら辺とかサインないよね。ないね。よし、まずは雑魚排除からいきましょう。ちょっと足を止めてなければなんとかなるかな。いって全然止める、なんともならねえわ。来た、おりゃおりゃおりゃ、げえ、食らった、ひでえ。飲んじゃった。
なんだか全然よくわかんないんだけど、どうなってる。あーなるほどね。これさ、不装にした方がいいんじゃないか。接近して、痛い。骸骨倒したら不装に切り替えよう。弓と不装を入れ替えておこう。あーでもそうするとな、あれか、重量か。ここに不装を持ったとして、いや、ローリングが遅くなるね、やっぱり。この2つはさすがに重いか。こうだな。神聖グレートクラブ、これがちょっと弱いんだよな、やっぱり。変えてる暇はないからな。これだって松屋につけらんないっしょ。つけらんないね。てか装備さ、これじゃなくていいんだな。貪欲な銀の指輪じゃなくて、寵愛と加護とかつける、つけるものがないんだよね。強靭度夢の射程、寵愛と加護つけちゃう。このためにつけるのはもったいないよな。強靭にしておくか。違う、太陽じゃねえや。まずはちょっと走り回る。あいつの攻撃が来ないうちに。ほら、しまった。ダブルで倒せればでかい。こいつも倒したい。いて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 、あの剣を振ってきたやだな。で、この隙に不装に切り替える。ほら、あとはもうやばいやばいやばい。これはおお、あれが逃げらんねえな。溜めてるときは逃げよう。行って、ダメだ。ただその間にもう一回近づいて、ほらほら、当たったけど、もう一回どうだ。倒した倒したっぽくね。よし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 。いやー疲れたー。王のソウルようやくゲットだよ。本当に。でどこへ行けばいいんだ。かがり火。あ、なんかアイテムがある。これは回収しておこう。おお、聖騎士シリーズ。なんかシリーズとか全然着てないよね。装備重量かな、足りてないからな。ここはこれで終わりかな。王のソウルをゲットして、こっから転送して帰れっていう感じかな。次の祭事場に戻りましょう。とりあえず またソウルが大量にあるね。ここら辺からちょっと体力に振ってったりする。体力18、時給上げてこう。レベル60だな、いつの間にか。13000。
次にどこ行くかだよな。小ロンド遺跡の方に向かうか、白竜シースの方に向かうか、小ロンド遺跡の方に向かっていきますか。